サワガールのココナです。サワガールのサワカです。ココサワです。イエーイ。今回は発売中のチャオ7月号を紹介するよ。最近天使界隈が熱いということで、7月号の表紙を飾る森田由紀先生、恋しか恋は四角のれんちゃんも天使界隈のデザインで登場しているよ。かわいい。さらに付録のニュータイフも天使界隈でかわいいの。そして私たちも天使界隈の衣装で登場しちゃいました。どう似合ってますか？それではチャオ7月号について詳しく紹介していくので、最後まで見てね。じゃじゃーん。まずはチャオ7月号の付録を紹介するよ。それがこちら。今日からパパは神様ですのやつばちゃんのエンジェルミニ財布です。ピュアブルーのカラーにリッチなレザー風、話題の天使界隈系のデザインがされていて可愛いよね。しかも内側は上品なクリーミーホワイトのデザインで大人見え確実。おしゃれ度アップだね。夏にぴったりのデザインでおしゃれ。さらに手に収まるミニサイズなんだけど収納力が抜群。小さいバッグにも入るよ。2箇所のカードポケットにコイン入れ、お札も折らずに入れられるから取り出しやすい。使いやすさもグッドなんです。チャオ7月号でエンジェルミニ財布をゲットして天使なヒロインになっちゃおう。続いては漫画紹介。表紙&関東カラーを飾るのは森田由紀先生、恋しか恋は四角です。天使界隈のれんちゃん、マジ天使で可愛い。王子くんの恋を応援しないと宣言したれんちゃんだったけど、まさかの王子くんが風邪をひいてしまって、わあ気になる。そしてなんと我が田このみ先生の猫始めましたが祝連載100回を迎えるんです。100回なんてすごい。みんなどの回が好きかな、コメント欄で教えてね。作者我が田このみ先生が好きな回などインタビューも載っているので要チェック。そしてココナちゃんとサワカが選ぶ可愛すぎるニャオ変顔10連発はこちら。記念すべき100回の内容はぜひチャオ7月号でチェックしてね。チャオ7月号のおすすめ漫画はまだまだあるよ。寺本美月先生、今日からパパは神様ですが関東カラーで登場。神様に会うために天界にやってきた四つ葉とテル、もっくんだけどなぜか邪魔されてたどり着けそうにない。四つ葉のピンチにテルが身代わりになってくれて大注目です。さらにカムバック新連載も、黒田真田先生満腹パンダ亭です。両思いだけど夢を追いかけて離れ離れになる2人を見た桃はその不安な心を満腹にするべくパンダ亭招待。みんなの心を満腹にするハートフルクッキングドラマです。そして大人気連載中、舞田奈央先生シャイニングも見逃せないよ。7月号ではねねのライバルうららが大暴れ、怖い。さらにねねとタケが急接近、気になる。さらにさらにねねちゃんがチャオガールオーディションにチャレンジ。しかも私たちチャオガールも登場しているんだよ。うんうん、番外編も楽しみだね。大注目の漫画が盛りだくさんのチャオ7月号をゲットしちゃおう。チャオ7月号は記事も見逃せないよ。私とほのちゃん、シャイニングのねねちゃんで新大久保に行ってきたよ。うわー、いいなー。どうだった？オリジナルワッペン作ったり、韓国のプリクラを撮ったりですごく楽しかったです。ちなみにワッペンっていうのはこれです。こっちが私が作ったやつで、こっちがほのちゃんが作ったやつなんですけど、私のポイントを紹介します。イニシャルの K が入っていることと、ダンスが得意なのでダンスの音符を入れたことです。かわいい、ありがとうあと TikTok もたくさん撮ったから、チャオ公式の TikTok もぜひ見てね。他には何か美味しいものとか食べた？猫プリンとか、あとはなんだろう、あ、ミニサイズの10円パンも食べた。すっごく美味しかったです、うん、
さおかちゃんもみんなもチャオ7月号をチェックして、ぜひ夏休みなどに行ってみてね。絶対行きたい。そしてチャオ7月号では、秘密のアイプリのみんなが気になる謎多き美少女つむぎちゃんのグッズがもらえるプレゼント企画があるよ。またチャオチャンネルでは毎週水曜日お昼12時にアニメ秘密のアイプリの見逃し配信をやっているよ。ぜひチェックしてみてね。さらにグラビア&インタビューには CD デビューを記念して A グループの皆さんが初登場。さらにさらに俳優の藤原大祐くんも初登場しちゃいます。わー楽しみ。チャオ7月号で記事もチェックしちゃおう。今年もやります、セカンドチャンス。チャーガールオーディションの追加募集を行います。ファイナリストになると毎回の先生とお茶会ができちゃうよ。こちらの動画でも詳しくセカンドチャンスについて話しているので、ぜひチェックしてみてね。漫画も付録も記事もボリュームたっぷりなチャオ7月号は絶賛発売中です。ぜひゲットしてね。最後まで見てくれてありがとうございました。チャオガールのココナとさわかがお届けしました。それではせーの、バイチャオ。バタガシ味なんだけど、こうやってさ、変身動画あるよね。できない。完成